ただきます。
メッシ。なんとなく中選手、ここ最後戻ってくるんだろうなっていうのを予測しましたね。まあこの位置本当得意なんですよ。中選手、あそこも当然狭い中でも狙って通せたらってのありますけど、よく通しましたよね。本当ですね。パスで決まる。